はい、皆さんこんにちは、杉山先生です。よく毎日投稿しようと思っても続かないんですよ、どうしたらいいですかという質問をいただきます。続けるって難しいですよね。私もね、今でこそ YouTube 2ヶ月ぐらい毎日投稿してるんですけど、今までの人生三日坊主で終わったこと何度もありました。ということで今回はそんな私が継続力を高める方法というテーマでお送りしたいと思います。最後まで見ていただけるときっとあなたも物事を続けるコツを身につけることができると思います。よかったらチャンネル登録、いいねボタン、それからコメント、ツイッターのフォローよろしくお願いします。それでは早速本題に入っていきますね。まずですね、みんなね、物事をなんか始めるときってスタートはいいんですよ。すごい勢いよく始めるんですよね。 YouTube 始めましたバンみたいな、コロナショックで時代が変わるぞ、俺たちもなんかやってやろうぜバンみたいな、そんな感じで勢いよく始めるんですけど、でもすぐやめちゃうんですよね。これね、大体パターンが決まっていて、まあ、YouTube とかで言うと最初の1週間は週に 2,3 本アップするんですよ。でその次の週とその次の週ぐらいはだいたい週1本ずつぐらいアップするんですよ。でこの辺でなんとなく1週間ぐらい投稿できなくなっちゃって、お休みしてまた1週間ぐらいに上げるんですね。そっから徐々にフェードアウトみたいな感じで、だいたいそうなりますね、今までいろんな YouTuber 見てると。私もね、今までこうもう本当に大昔ですよ、ミクシーに始まり、 Twitter、Facebook、ブログ、あとダイエット、ジョギング、早起き、いろんなことにチャレンジしてきたんですけど、まあ、続いた場合と続かない場合とありました。じゃあその違いは何なのかっていうことなんですけど、まずはその違いを考えるときにですね、続かない理由を考えてみるといいかなと思います。で続かない理由ってじゃあ何かっていうと、一つ目はもうこれが一番の要因なんですけど、本気度が低いっていうことですね。あなたが今まで途中で挫折したっていうのをちょっと思い出してください。それって本気でしたか？例えばダイエット、本気で痩せようと思ってましたか？本当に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 本気でしたか？いや多分本気じゃないんですよ。それちょっとは思ってたかもしれないけど、本当に本気じゃなかったはずです。これがね、例えばじゃあ今すぐダイエットしないと1ヶ月後に死にますよって言われたら、本当に本当に本当に本気になると思うんですよ。でもなんとなくちょっと痩せたいなぐらい、夏ちょっと水着で海行きたいなぐらいだったら本気じゃないんですよ、そんな。あとね、もちろんね、本気でやってたけど挫折したっていう人もいっぱいいると思います。本気でもプロ野球選手になりたくてなりたくてなりたくて頑張ってたんだけど、もう挫折してしまったみたいな人も中にはいると思うんですけど、逆にね、1ヶ月間プロになるために本気で練習したけどなれなかったなんて言われたら、いやいやいや1ヶ月ってそれ本気じゃないでしょってなりますよね。つまり続かない一番の理由は本気度が低いっていうことなんですよ。2つ目はですね、追い込まれてないっていうことです。例えば、まあ、さっきの例とも似てるんですけど、タバコやめないと2ヶ月以内に死にますよって言われたら多分本気でやめますよね、追い込まれてるから。で多分生活カツカツで毎週この請求書を送らないと料金が支払われない、そのお金が入ってこないと今月生きていけないみたいな状況だったら絶対毎週忘れずに送りますよね。ブログ書かないと収入がゼロっていう状況になったら絶対書きますよね、毎日。なので、まあ、つまり追い込まれた状況だったら絶対やるんですよ。途中でやめちゃうってことはそれだけ追い込まれてないってことですね。3つ目はですね、優先度が低いってことなんです。例えばちょっとね、始めたんですけど仕事が忙しくてっていうのって、仕事よりも優先度が下ってことですよね。本気でプロのブロガーになりたいって言っているのに、今の仕事よりも優先度が低いって、そういうことなんですよ。いや本気だったら睡眠時間削ってやるでしょ、むしろ仕事よりも優先するでしょ。良くないかもしれないけど、上司の目を盗んで仕事中になんか下書きとかしたりするでしょ。仕事が忙しいからやれないってことは、逆に言うとですね、やれる時にやればいいとか暇な時にやればいいと思ってるっていうことなんですね。口では本気って言いつつも優先度が低いんですよ。あとですね、時間がないっていうのは、時間がないとか忙しいっていうのはもう言い訳の王道です。先ほど言った通り、優先度が低いとこういう言い訳が出てくるんですね。そしてその次、間が空いてしまったっていうことも続けられなくなる要因の一つです。例えばね、なんかもう本当にもう死にそうなぐらい仕事が忙しくて、もうどうしても2、3日それができなかったなこともあるかもしれないですよね。でもその後すぐにリカバリーしたらまたそこから続けられるはずなんですよ。でも多くの人は2、3日間が空いちゃうと、もうそのままフェードアウトしちゃうんですね。例えばジョギングとかでも、よし毎日ジョギングするぞって頑張ってやってたんだけど、なんか足ちょっと痛めたりして2、3日できないとそのままもう続けられなくなっちゃうみたいな人結構いるんですよ。特にね、自分で有言実行で自分を追い込む人いる
じゃないですか。 Facebook とかでね、1ヶ月毎日ジョギングしますみたいなね、頑張るぞみたいな言っちゃったら、もうなんかその大々的に宣伝しちゃった手前、なんかもうできなかったことに対する引け目みたいなのも感じて、余計にフェードアウトしちゃうみたいな人も多いですね。それから最後、途中で嫌になってしまう。これも続けられない理由の一つだと思います。でもね、これは非常にネガティブな理由のように思えるんですけど、私はね、これについてはそんな否定的じゃないというか、まあ仕方ないなと思います。むしろ俺がやりたいのってここじゃないんだなって気づけてよかったじゃんって思います。例えばプロ野球選手になりたいと思っていても、子供の頃から本当にね、巨人の星みたいにお父さんにトレーニング受けて、もう死ぬほどもう血へどを吐くようなトレーニングをしてきましたと。だけどなんか高校に入って野球部に入ったら、なんか違うなと、なんか俺ここじゃないわって、なんか情熱が消えてしまったみたいな、そういうことがあったら、まあ、それはそれでいいじゃないですか。また別のやりたいことを見つければ、やりたいことは変わってもいいんですよ。逆にね、本気でやりたいんです、もう俺本気でプロになりますって言っといて、なんとなく適当にフェードアウトするぐらいだったら、もうちょっとやりたいこと変わりましたわっつって途中ですっぱりやめた方が、自分にとっても周りの人にとってもメリットは大きいと思います。なので途中で嫌になったっていうのも大きな理由の一つなんですけど、これはまあ私はそんなに否定的ではないですね。そしてじゃあどうすれば継続力を高めていけるのかっていうのを、今見たような例を踏まえて考えてみたいと思います。まず一つ目はですね、これマインドなんですけど、はっきり言ってこれが一番重要です。マインド、どういうマインドが重要かっていうと、最優先するっていうことです。仕事よりも家族よりも睡眠よりもそれを優先する、それくらいのつもりでやる。そしたら続けられます。もう仕事よりも家族よりも睡眠よりも優先すると、もうあらゆる言い訳ができなくなるんですよ。それに対して、例えばダイエットだったら、仕事が忙しいからなんかジム行けなくなりましたなんて本当に優先度が高かったら言わないですよね。仕事の区切りが悪くても必ず、あ、もう5時だって定時に切り上げてジムに行くとか、ブログだったらもう仕事本当もうめちゃめちゃ疲れて、もう眠たくて、もう疲れてヘロヘロになりながらも1日1本は必ず書くとか、もうそれじゃコスパ下がるっていうんだったら、もう帰ってきてもう速攻ご飯食べて、もう速攻寝る、で朝5時に起きて1本仕上げてから仕事に行くとか、優先度を高めるっていうのはそういうことです。2つ目、週に一度は目標を見直すということです。次はね、目標管理についてなんですけど、新年とか新年度とか手帳買った時とか目標立てる人って多いと思うんですよ。でもじゃあ目標を覚えてるかっていうと、どんな目標立てたかほとんどの人ってもう忘れちゃうんですよね。途中でもうめちゃ固く決意したつもりでもすぐ忘れちゃいます。3ヶ月これを続けようと、こういう目標のために頑張るぞって言っても大体忘れちゃうんですよ途中で。なんかもう親の仇を取ってやるとかね、もう杉山家1000年にわたる悲願を達成するぞみたいな、そんなんだったら覚えてるかもしれないですけど、そこまで重くない目標って大体もう1ヶ月もしないうちに忘れちゃうんですよ。じゃあその忘れることを防ぐためにはどうしたらいいかっていうと、もう定期的に目標を見直すことです。私は週1回月曜日の朝に自分会議っていう時間をスケジュールの中にもう入れてあります。そこで何をするかというと、必ず目標を見返すんですね。週に1回必ず目標を見返すので、目標を忘れることないんですよ。そういう機会を意図的に自分の予定の中に入れていくっていうのが大事だと思います。3つ目、それに関連するんですけど、スケジュール管理も大事です。この自分会議の中で私は目標を見返した後に、今週やるべきことをもうスケジュールに組み込んじゃうんですね。例えば、多くの人は毎日動画を投稿しようみたいな感じの目標を持ってたら、まあなんとなくだいたい昼間原稿をなんとなく考えて撮影して夜のうちにアップするみたいな、なんとなくのイメージしか持ってないんですけど、私の場合はもうこの日の何時に原稿を書く、この日の何時に撮影する、この日の何時に編集する、でその日の分をアップするみたいな風にもう予定にスケジュール表に入れちゃいます。そうするとその週の初めにはその週の予定がほぼぎっしり埋まっているっていうことになるんですよ。もちろん休みも必要なので、休みもこの時に決めて入れちゃいます。暇な時にね、休もうと思ってると永久に休み取れないので。それから後からそこに対してなんか緊急の案件とか予定が入ってくることってあるんですけど、本当に緊急とか本当に重要だったらなんか予定をずらしてそこに入れ込むんですけど、基本的に今日来たアポは今週は入れない、もう翌週以降今週空いてないですっていうふうに答えることが最近は多いです。
です。4つ目、毎日やるということです。これも続けるコツです。週3回ブログを書くっていうよりも毎日ブログを書くっていう方が実は難易度って低いんですよ。意外なようなんですけど、これ本当です。私は YouTube の毎日投稿を約2ヶ月続けてるんですね。でブログだと毎日投稿400日ぐらい続けたことがあるんですよ。これね、毎日やる方が習慣化しやすいし、管理しやすいし、言い訳を作りにくいんですよ。なので毎日やった方が楽です。実体験の中で私はそれを実感しました。例えば筋トレを例にとって考えてみましょう。筋トレってまあ筋肉のつきやすさっていう面でいくと毎日やらない方がいいって言われてるんですよね。でも継続っていう面で考えると毎日やった方がいいんですよ。なんでかっていうと、週3回やるって決めてるとするじゃないですか。そうすると月曜日張り切ってやります、頑張ってね。で火曜日、いやなんかちょっと疲れてるから今日お休みにしようかな、なるんですよ。で水曜日、いやまだちょっと疲れてるからお休みにしようかな、なるんですよ。木曜日、金曜日、いやちょっと仕事忙しいしな、まあ週末まであるからそこでワンチャンやればいいかみたいになるんですよ。で土曜日、日曜日にまとめてやるっていうことになりがちなんですね。そしてこういう状態が2週間続いたら、その次の週はやらなくなります。それだったら毎日やらない方が効率はいいのかもしれないけど、毎日コツコツちょっと続けた方が習慣化はしやすい、続きやすいということですね。最後はですね、また目標管理についてなんですけど、目標を必ず行動目標にするっていうことですね。例えば私ツイッターでね、毎月今月の目標っていうのを宣言するようにしてるんですよ。で1月だったらプレミアプロで動画編集を1本やる、2月は週2本動画をアップする、3月は1曲曲を作る、4月は20本以上動画をアップする、5月は週1でライブ配信をするっていうような感じで目標を立てていて、今のところ全部目標達成してるんですけど、例えばね、これが1月プレミアプロの操作方法をマスターするとか、2月 YouTube でチャンネル登録200人以上とかだったら多分達成できなかったと思うんですよね。なんでかっていうと、それって自分でコントロール不可能な目標だからです。行動は自分でやればできるんですけど、マスターするとか登録者200名って自分でコントロールできないんですよ。同じような例で言うと、例えば職場の雰囲気を良くするとかも、もうこれは個人の努力でコントロールできる問題じゃなくて、成果も測定不能ですよね。なのでそれだったら、例えば毎日職場で全員に声をかけるとか、そういう目標の方が取り組みやすいし、成果も測りやすいです。なので継続するっていう観点で考えた時に、目標はあくまでも行動目標にしていくと管理がしやすくなります。ということで、今回は継続力を高める方法というテーマでお送りしました。よかったらぜひ実践してみてください。という感じで、このチャンネルでは好きを仕事に自分らしく生きるというテーマで動画をお送りしています。よかったらチャンネル登録、いいねボタン、それからツイッターのフォローよろしくお願いします。それではまた。